これ絶対酒進むやつ、マジコスパやばいやつ。80円の天ぷら、リーズナブルな刺身、一人飲みが喜ぶの。だから歌苦手やって。これ絶対酒進むやつ、マジコスパやばいやつ。最近この曲聴いたらいつも歌ってしまう。はい、どうもポンポンです。ということでやってまいりました、マジコスパやばいやつ。本日は大阪 JR の水田駅地下の2階に行ってきます。何年か前に撮った時もここに吉田洋さんおった。ちゃんとお店やってそう。よくお会いしますね。久々に通って変わってない風景見ると安心しますよね。本日お伺いするお店はこちらの立ち飲みどころくらさんです。あ、いいですか。あ、こことかいいですか。指名手配されてんねん。あ、出たんです。ここで指名手配だね。あ、ここで。でも確保できる。じゃあ、大瓶いただいていいですか。大瓶。酒は大瓶が460円、生中が430円、そしてハイボールが250円。やっぱり水田駅から朝日が、ありがとうございます。水田駅は駅降りたらすぐに朝日のミルボードがありますからね。わし、おごりちゃうけど。あ、そんな入れていただけるか。すいません、恐れ入れます。すいません。ありがとうございます。ボード飲ませていただきます。それでは今日も自宅で飲んでる方も一緒になりましょう。お疲れ様です。バイバイ。やっぱり自分で注ぐより人についてもらったら美味しいな。生姜の地具割お願いします。天つゆいります。あ、じゃあお願いします。天つゆはプラス50円ですか。あ、0円。ありがとうございます。マグロ山かけ330円。とろりとろろがたっぷりかかってます。これ絶対酒進むやつ。この程よいメレンゲ具合、飲める山芋。ワールドカップのさ、盛り上がる。それで前半に終わった。スイタで飲むからか、よりこの朝日が美味しく感じて。ここはいっぱい入ったら何名ぐらい入るんですか。結構入りそうですよ。40万なんです。そんなに入るんですね、すごい。はい、やっとりです。はい、ありがとうございます。うわ、でかっ。2品目、焼き鳥2本でなんと210円です。焼き鳥210円やから小ぶりかなと思ってたら、しっかりボリュームあります。焼き加減がお上手。今日はスポーツバーみたいな感じ。日本で210円ってめっちゃ安いですよね。だって某焼き鳥チェーン店では日本で今なんぼや、300円ちょい。ティッシュ1枚もらっていいですか。すいません。優しい。ありがとうございます。通ってらっしゃるんですか。毎日やろ。あ、まだこれ持って、はい、本日、例えばね、はい、ワールドカップメモしてこうして、調べて、そう、ね、俺はあの頭悪いから覚えられへんから、これ書いて覚えて、書いて喋る。すごい、ね、ありがとうございます。な、関西グルメ遺産ベスト2020。おー、何しましょう。この中でも撮影したとこ結構あります。あれだろ。ほな、関西で一番人気のスーパーは、一番はね、出てくる。2番目が出てきて、万代。おー、すごい。一
番はラウで、ああ、最後は数が多いオアシスで、最後はオアシス3位です。平和だよね。スイーターあたりの人はね、これ漫才ないから、漫才、吉本の漫才ちゃうで、ね、おぉ、大人ノート見ながらお酒飲めそうです。そうよ、そうですよ。はい、夜のお時間勉強になります。手のひらにメモ書いてきますね。よく高校の時バイト先でメモ書いてて、怒られて。天ぷらのちくわと紅しょうが、どちらも80円です。お願いしたら無料でもらえます。大阪人無料、はい、iPhone とほぼサイズの変わらないいちご。ちょっと喋りすぎて天ぷら時間が経っちゃったんですけど、時間が経っても衣がサクッとしてる、ふわふわしてますね。ちょっと1個食べさせてもらおうかな。1個食べさせてもらおうかな。あ、いいですよ。ちゃんと自分とオリジナルソング持ってるんですよ。ギターですか？みっちゃんはね、みっちゃんって言うんだよ。いや、それオリジナルから。しっこいよね。ありがとうございました。まだ帰れないですか？しっこいよから。久しぶりにスイタ来たんですけど、このアットホーム感やばくないですか？つぶりに来たんやろ。この JR 吹田駅の撮影は2020年の7月にママヤさんの撮影と、あとトライチさんの撮影をしてて、1階にあったトライチさんは地下に移転されてトラジローに変わってらっしゃいます。いいな。あ、あら、はい、クリーニングの空っぽだと。いや、でもクリーニングってもな、あ、やっぱお酒飲む人は天ぷらの印象が足りないとね。はい、お召し上がり、いらっしゃいませ。はい、仕入れ原材料高騰のため価格を一部変更させていただきますって書いてますけど、価格変更しててもこれほぼそぼろちゃん。果たしてお会計はいくらに？昨日来てくれた、ありがとう。もう6時になったらほぼ満席です。なんとお会計1960円でした。え、ひょっとして人間国宝さんに認定しますよ。そんないいシール持ってないんですよ、これしか。じゃあ、せっかく貼らせていただきます。この3人皆さん見つけてくださいね。立ち飲みどころくやさん、皆様お待ちしてます。ありがとうございます。ということで本日は JR 吹田駅から徒歩1分以内の場所にある立ち飲みどころくやさんに行ってきました。吹田での撮影が2年半ぶりぐらいだったんですけど、やっぱりお人柄が皆さん良すぎてめっちゃ楽しんじゃいましたね。安くてうまい、毎日でも通いたくなる立ち飲みどころくやさん、ぜひ皆様行ってみてください。それでは今日もご視聴いただきましてありがとうございました。これくらさんで立ち飲みしたいと思ってくださった方はグッドボタン、チャンネル登録、コメントいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。たこ焼きは1位は大阪やけどね、はいはい、広島は1位はこれめっきょうやけどな、2位は兵庫県。え、大阪じゃないんですか？大阪は3位や。えぇ、ー、意外やろ。ショック。な、な、な、分かった。